食べてみてください。強烈です。ほんまこの紅芋食べたらこの甘さだけで甘いの、うん、うん、甘さが強いやん。いやそんなに甘くない、うん、めっちゃ美味しい。と考えたらさ、練乳かかってるからこれって、うん、めちゃくちゃコスパ高いね。うん、なんこの前行ったところのあのあれよりずっとコスパ高いな。すごい、これは人気なの分かるわ。これ一人じゃちょっと無理やから。すごい700くらいやったのこれ。うん、やつ美味しい。ちょっとさ、沖縄の夕立っていうか、こう通り雨って、うん、雷がなるのね。うん、なるよ。もうなんか鳴ってないと思うよね。まあ、これ夕立やから、うん、うん、はい、美味しい。もうこれも普通になってた。これで1440。うん、まあこんなもんすごい量やね。これ2人分ぐらいあるよね。4人分ぐらい。でもこれ1人サイズ、みんなもっとこれの倍ぐらい、うん、
スイスイがあれ、うん、スイスイ限定、うん、柔軟香水がありますね、うん、15の中の写真もね、こんなんすね。すごい。沈黙って。30年。百目みたいなの。菊間さん。うん、空襲セット。うん。ね。何？はめ事故の。何でもあるよね。本当。うん。島東で このミニ瓶かわいいよね。ミニ瓶、あ、はい、うん、ほら、そうです、有名なの、有名なのそれ、結構値段そこそこするよね、うん、43度思い出した蔵さ、なんか、うん、なんか聞き覚えあるなと思う、うん、去年じゃないわ、3年前か、うん、買って帰ったよ、ようさ、あのうちの一本やわ、うん、そうよね、うんうん、思い出したわ、うん、人生の黒くなるのよ、え、島が違うのよ、僕なんかね、なんでよ、黒くなるのよ、黒くなるの、そうよね、三番四番だから三番四番立つ。うん、違うよ。ブルーの三番四番。え、色別なのこれ？あ、ほんまや。ここや。三番四、うん、番、うん。ということは、これは、これは、そしたら、この人のこの色、ここや。これ中の。那覇だよね、ほぼほぼ、あ、だからすごく汎用、うん、汎用してるんだよね、うんうん、へえ。まだどれがどれっていうのがなんかよくわかんない、開けないでくださいって、開ける人おるんかな、うん、あ、これザンパスパークリング昨日飲んだやつや、うん、そうそう、計算してるの、うん、ちゃんとそうそう、
綺麗な入れ物。人数玉可愛いな、うん、重たいから買って帰るのやめよう。レーサーライン終了しました。作りたてを スリッパあったね。よいしょ。キッチンついてて、冷蔵庫も、冷蔵のや食べ物あるから取ってきて。一緒に行こう。すごいバルコニーが、うん、もう結構広いよね。